あいにくの雨が芝を濡らす京都レイス馬場状態の発表は重となってしまいました。ここまで重たい馬場だと得意が出てきちゃいますね。さあ、一番人気の紹介です。成田ブライン実力が負けていません。2番人気待機シャトル注目のグランプリの娘スペシャルウィークたくさんよろしいですか。私は一番期待している馬です。入れてほしいですね。各馬娘レースに入って体調を整えます。さあ、各馬娘きれいな技が出てきました。2着にはミホノブルボン、3着に入ったのはハッピーミーク。